こんにちは、ポロロです。今回はマイホームヒーロー9話を取り上げます。ついに最終回目前。作詞、哲夫によって、京一は信人殺害の犯人にされてしまいました。これまで悪人とイケメンへの腹いせのようになじってきた僕ですが、前回の最後の晩餐からつい京一に肩入れしてしまっています。哲夫も京一も無事に逃れてほしい。さて、そんな京一ですが、前回重大なミスを犯していました。それは、哲夫の手の上で踊らされたこと？いえいえ、哲夫は関係ありません。今までの京一ならありえないほどのケアレスミスです。皆さんは気づかれたでしょうか？今回の動画の後半、考察パートでお話しするので、ぜひ最後まで見ていってください。このチャンネルでは放送中のドラマの感想や考察、ストーリーの振り返りを行っています。コンクールのドラマでは、フェルマーの料理、マイホームヒーローの2作を取り上げています。ドラママイホームヒーローの原作、放送情報や配信、見どころについては、こちらの動画で紹介しています。おかげさまで登録者数が490人台になりました。もうちょっとで節目の500人、登録してくださった皆様、ありがとうございます。ドラマのファンの皆様、3月の劇場版公開まではチャンネル登録する価値あると思うので、ぜひ登録よろしくお願いいたします。京一に迫る最後の時。しかし、無実の罪を着せられ、このまま黙って生贄にされる理由はありません。迫り来る死を前に京一の体は最大出力で反撃に出ました。押さえつけられ、床に這いつくばった体勢から3人もの男を突き飛ばし、部屋から逃れることに成功しました。追っ手を振り払い、京一は屋上まで駆け上がります。そこから避難はしごを使い、先ほどまで現場になっていた部屋に戻ってきました。もう京一に残された道は逃亡しかありません。部屋にあった隠し金を回収しに戻ったのです。外に逃げずに一旦戻ってくるとは大した胆力です。部屋には不審な点がありました。一つは部屋と部屋の間のパーテーション。自分の知らない傷がそこについていたのです。もう一つはベランダの鍵。いつも必ず正常しているはずが開いているのです。違和感を一旦意識の拉致外に移し、京一はマンションからの脱出を試みます。一部の金を外にばらまき、集まった群衆に紛れ込みました。武田が追いつきますが、多くの人間の前で揉め事を起こすことはできません。その場での深追いは中止せざるを得ませんでした。その頃、解放された哲夫は、すべての型がついたことを河川に報告していました。ほっと胸を撫で下ろす妻、河川。何も知らないまま、穏やかな顔で眠りにつく麗華。哲夫は家族を守ることができたのです。しかし、哲夫はまだ慎重な姿勢を崩しません。見落としがないか、再度麗華の一人暮らしの家の扉を開きました。このことが、後に大惨事を引き起こすことになるとは、まだ知る由もありません。哲夫は思い出します。最後の作戦、京一に見張られている以上、それは河川に託すしかありませんでした。午前2時15分、証拠セットを手に入れた河川は、京一の家に向かいます。その頃の哲夫と京一は、最後の晩餐を終え、組織の拠点に戻っていました。京一の家が無人であることは、哲夫からの電話で確認済みです。正面からの侵入は対策が施されており不可能。屋上からの侵入を試みるしかありません。購入してきた縄ばしごを引っ掛け、そろりと京一の隣の部屋のベランダに降り立ちます。引っ掛けられる場所が限られていたので、別の侵入は無理でした。次は縄ばしごを部屋と部屋の間のパーテーションに引っ掛け、無事に河川は京一の家のベランダに足を踏み入れました。しかし、防犯意識の高い京一のことです。ベランダに通じる窓の鍵が開いているはずがありません。ところが河川は何の苦労もなく部屋の中に入ることができました。目指すは金庫。河川は頑強な番人に ALS ライトを当てます。きっとこれは京一が本来部下に届けさせたものですね。ちゃっかり拝借してこれを利用します。すると1から9までの点キーのうち4つのキーに指紋が浮かび上がります。この4つの数字が金庫を開ける時の暗証番号です。これで1万通りの組み合わせが24通りまで減りました。もちろん解錠はすぐになされ、番人はその口を開きました。河川は金庫の奥に証拠セットを忍ばせます。すべては哲夫が仕組んだ作戦でした。京一は変装し、商店街を行きます。これまで持ち前の勘の良さで哲夫を追い詰めてきた京一は、自分が追い詰められる立場になっても、やはり冴えていました。パーテーションの傷、開いていたベランダの鍵、ふと歩みを止め、目に入った洋食屋の店頭に並んだオムレツの食品サンプル、哲夫にオムレツを振る舞った時のことがフラッシュバックします。刹那、京一は悟りました。埋められた。最後の晩餐、その時に、哲夫は京一の善意を踏みにじったのです。哲夫は父を事故で亡くしていました。自身の身の上話を打ち明け、共に過ごしたこの一週間が苦難に満ちていたことを口にし、涙を流します。そうして、京一の共感を引き出しました。最後の晩餐の準備を始めた京一。しかし、それでもまだ、哲夫の目的を完遂するだけの隙はありません。哲夫の目的。証拠セットが置けないという、この状況下で狙うは、ベランダの窓のロックの解錠でした。そのために必要な時間は最低3秒。3秒だけ、京一が目を切ってくれれば。キッチンに立つ京一に向かって、哲夫は話しかけます。京一が父親を亡くした過去を掘り下げる哲夫。京一は、父がヤクザに殺されたと考えていると打ち明けます。哲夫はそれを聞き、震える声で指摘します。陛下は、僕と同じ体験をするんですね。哲夫と京一、父親の命を他人によって奪われたという共通点。同じことが今、
婿の民である麗華に起きようとしています。恭一は何も言いません。静かにフライパンの上を滑るバターを眺めています。もし自分が殺されるようなことがあっても、事故か自殺に見せかけてほしい。哲夫の最後の願いが、恭一のトラウマをえぐりました。恭一の心はその場を離れ、過去にトリップします。ああ、わかった。一瞬の上の空の後、恭一は答えました。その時、勝敗は決したのです。何が起きたのか、すべてを悟った恭一、乾杯したと、自らをあざけるように高笑いします。このままでは終われません。恭一は、イタチの最後っぺをかまします。電話を手に取りました。恭一くんだよね。電話の向こうで、マトリ義達が応じます。どこまで知っているのでしょう。不気味なほどに冷静です。しかし、どうやら全てを聞いているようです。怒り狂ってがなり立てられなかったのは幸運でした。恭一は真犯人が鳥栖哲夫であることを暴露します。それでも、義達のジャッジは冷酷無比なものでした。恭一と哲夫、どちらが犯人か僕が判断して殺す。そして犯人の家族を久保に殺してもらう。恭一の目論見は外れました。義達は冷静に見えて実は壊れていました。電話を切った義達、そして事務所の全貌が映ります。そこは台風でも過ぎ去った後のように荒れ果てています。義達は追撃を加えるように電話を叩きつけ絶叫します。久保が呼び出されました。義達のパソコンのモニターには、裸に向かれた中年男性と彼の免許証の写真が写っています。義達は気づいたのです。恭一が真犯人だと告発した男、鳥栖哲夫は、以前バーで杯を交わした男でした。義達は、久保に ALS ライトを用意するよう要求します。その頃哲夫は、麗華の部屋のベッドで休息していました。そこに家族からのメールが届きます。帰ろう、我が家へ。すべて終わった。哲夫は安心しきっていました。しかし、部屋を出ようと玄関に向かうと、静謐だった空間にガチャリと鍵が回る音が響きました。哲夫はクローゼットの中へ身を隠します。果たして中に入ってきたのは、マトリー信人の父親、義達でした。哲夫は義達の顔を覚えています。なぜ今更この男が、その手にはあるアイテムが握られています。ALS ライト。今度こそ決定的な証拠を見つけられてしまいます。なんとか妨害しなければ。しかし、策は浮かびません。そして義達はそれで照らしてしまいました。かつて信人が血の海に沈んだ床を、ああ、ここで死んだんだなあ。そう呟いたかと思うと、義達はまるで愛する息子を抱くように、息子の名前を叫びながら床に頬ずりを始めました。それは気候なのか、それとも愛する息子に向けた正常な反応なのか。哲夫は呆然と立ち尽くします。その時、義達が不意にクローゼットに目を向けました。クローゼットには隙間があります。隙間を通して中の人物と視線が交錯しました。哲夫はそれ以上の抵抗を諦めました。クローゼットから出て帽子を脱ぎ、床に膝をつきます。そして丁寧に頭を下げました。すべて僕がやりました。殺した男の父親が嘆き、悲しむ姿を前にして、哲夫には正直になる以外の選択肢がありませんでした。僕が前回の動画で触れた3つのポイント。そのうち河川の侵入経路と金庫をどう開けたのかは今回判明しました。もう今となっては明かされることもないと思うので、ここで成仏させてください。残り1つのポイント。哲夫はどうやって河川への受け渡し場所に証拠セットを隠したんでしょう。細かいことが気になってしまう僕の悪い癖なんですが、証拠セットの歴史を振り返ってみましょう。証拠セットは6話にて哲夫の手によって生み出されました。その内容は、信人の遺骨と5話で撮影された信人の生存をほのめかす偽装ビデオのデータです。はじめ、証拠セットは河川が持ち歩いていました。恭一の家に仕掛けるという目的はこの時から一貫しています。しかし明らかになった住所は恭一の実家。恭一の母が一人で暮らしており、そこで河川は恭一の親思いな一面を知ります。河川は証拠セットを置いてくることができませんでした。その頃、哲夫は麗華の部屋で拘束されていました。恭一がいない隙に哲夫は河川を呼び出し、証拠セットを受け取ります。恭一の住む家が判明したのでそこに仕掛けようというのです。拘束から抜け出した哲夫は恭一の家に向かいますが、頑強のセキュリティに阻まれ中に入ることはできませんでした。哲夫は恭一が戻ってくる前に急ぎ麗華の家に引き返します。恭一と合流した哲夫は言葉巧みに彼を操り、彼自身の家に誘導します。恭一はできる限り哲夫から目を離したくありません。哲夫を連れ家に向かいました。すべては哲夫の狙い通り、今度こそ証拠セットを恭一の家に仕掛けるのです。しかし、恭一は隙を見せませんでした。家の中にいてもなお、哲夫の監視を怠りません。結局、証拠セットを仕掛けることはできないまま家を出るしかありませんでした。ここから、哲夫と恭一は組織の拠点に向かうのですが、その最中に証拠セットを受け渡し場所に隠したと考えられます。これを河川が回収し、今回の話に繋がっていくわけです。改めて振り返ってみても、哲夫が証拠セットを隠す際、恭一も一緒にいますよね。哲夫に隠させる隙を与えるとはあまりにも重大なミスです。この恭一の油断も敗因の一つであることは間違いないでしょう。なお、アニメ版も同じ流れです。ドラママイホームヒーローはディズニープラスで配信中です。先が気になる方はアニメで見るのもおすすめです。特に月額が安い Amazon プライムビデオで配信されているのが嬉しいですね。ここまでお楽しみいただけたでしょうか？ぜひ評価していただくと嬉しいです。X でも活動しています。映画やドラマに関するポストを行っています。仲良くしていただけると嬉しいです。それではまた次回お会いできますように。バイバイ。